第12回 AD ライフスタイルアリゾナの日常生活へようこそ。今日は観光スポットであるセドナに行ってみようと思います。前編後編の2回に分けてお伝えいたします。現在走ってる高速道路 I-17 フリーウェイの17号線、この道路を北上しております。郊外に出ると2車線になりました。アリゾナの高速道路、制限速度、郊外で走ると75マイル制限です。時速でいうと120キロです。この制限速度はアメリカの中で一番高い表示ですね。だいたい65マイル制限なんですけどね。65マイルって104キロくらいかな。さあ、だんだん山を登っていきます。今ここはそんなに急な坂ではないんですけども、なので一応撮影しております。次は一般道路に降りてみようと思います。一般道路といっても高速道路とそんなに変わらないんですけども、さあセドナに近づいてきました。とりあえずセドナに行こうと思ったということで、情報を知るようにツーリストインフォメーションセドナの商工会議所観光案内所に行ってみました。実は私セドナ今日で2回目です。1回目はなんと25、6年前にここに来ました。アリゾナに移り住む前に観光でやってきました。その時はカリフォルニアから来たのかな。それではちょっと歩いてみましょう。このセドナ、パワースポットで世界的に有名な場所みたいです。いわゆるスピリチュアル系というのでしょうか。興味のある方は有名な場所だそうです。
観光客がちらほら戻ってきましたね。今走ってるバスはこのセドナの街を走るシャトルバスですね。シャトルバスの他にも観光用のジープだとか、ツアーバスが走っています。景色がいいですね。このセドナ、フェニックスから車で2時間半ぐらいで着く場所にあります。グランドキャニオンの入り口であるフラグスタッフという町のちょっと手前にあります。セドナの商工会議所の観光案内所ということですね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。高評価、グッドボタンもよろしくお願いいたします。それでは。